そのオーナーの二番煎じみたいなことしかできないのがすごく悔しいっていうか、お店の個性が欲しかったので、洋服の幅が広がったことが、花瓶のサイズと写真を送っていただけたら、きっかけは、まあ、お花屋さんに昔からなりたかったとかは全然なくって、もともと美容学校に行っていて美容師に一瞬なったんですけど、学校行ってる時からなりたいか分かんない状態で就職して、はい、すぐ案の定挫折して、はい、でもやりたいことを仕事にしたいっていうことにすごい若い頃は執着してて、3年間ぐらい何やりたいのかよく分かんないままフリーターをやってたんですけど、地元の北海道で、いろんな仕事をやってて、その中のお金だけは貯めておこうと思ってたんで、3個ぐらいアルバイト掛け持ちしてて、その中の一つで始めたのが花屋で、でお花屋さんだったら仕事として続けていけそうだなって、何があったのか分かんないんですけど、なんかこう仕事として続けられる仕事ってなんだろうって思ってずっとやってたんで、お花屋さんだったらやれそうだなと思って、花屋一本でやり始めました。接客は、こんな感じでうまく喋れないんですけど、接客は好きで、あとは物を作るのが小さい時からすごい好きで、絵とかずっと描いてもやしっこだったんですけど作る感じとかも良かったのと、あとは、まあ、切り花と鉢物ってちょっと違うんですけど、鉢植えに植わってるものって全然、なんだろう、育て方というか扱い方が違うんですけど、観葉植物の世話を、でそれで水やりやってる中で育っていく過程を毎日見てるのがすごい楽しくて、植物に興味を持ち始めたっていう感じです。初め入った頃はもう教わったことをこう身につけていくことで精一杯で、全然そんな お花の組み合わせとかは考えたことがなくて、お客さんとか、まあ上司に認められるものを作りたいみたいな方が強かったですね。でこっちに途中で上京してきて、最後勤めたところで独立してやれるなっていう、やれるかなっていう自信がついたんですけど、そこにいた時もオーナーが作ってるものをすごい尊敬してたんで、オーナーが作ってるものみたいなものを作れるようになりたいって思ってやってました。なんで独立してからドフトらしさってなんだろうって思って、そのオーナーの二番煎じみたいなことしかできないのがすごく悔しいっていうか、お店の個性が欲しかったので、はい、ずっと今もドフトらしいってなんだろうなっていうのと向き合い続けてて、ここにたどり着いたのかなみたいな、今こういうのが好きっていうのにたどり着いたのかなっていう感じで、なんでここにいたったかはちょっとよくわかんないですね、はい、ちょっと天の弱なところがあるかなと思うんで、みんなが作れる、誰しもが作れるものじゃないものを作れるようになりたいなって思ってます、なるほど、はい、それができてるかは分かんないけど、はい、それが個性につながったらいいなっていう、なんかこれっていう、バシっていう言葉はなくて、自分が花に携わり始めてすごい感じたのは、部屋に花が一本あるだけで、まあ、部屋の空気がすごい変わるんだなって思って、でやっぱり日本ってお花気軽に買う人、今はすごい増えてきたかなと思うんですけど、少なかったから、もっともっと気軽にプレゼントじゃなくて自分のためにお花買う人が増えたらいいなと思って、それでお店を始めたので、自宅に本当飾る人が増えてほしいっていう気持ちでやってます。飾り方がわからないっていう人が多いんで、お店でお花選んでもらうときは自宅にどんな花瓶があるか聞いて選ばせてもらったりしてて、そういうことを大切にしていきたいなっていう、だからまとまってなくてすいません。お店作りを始めたのがきっかけで、すごい建築に興味を持ち始めて、お花の世界ってナチュラル、まあ、自然な鬱蒼としたイメージが強いかなと思うんですけど、お店のこの空間もすごい大切にしてるので、この空間とお花の無機質というか、無機質な空間とそうじゃないお花のこうバランスを取るために、お花ばっかりの脳みそじゃなくて建築の本とかをすごい見るようにしたり、現代アートの写真集見たりとか、建築家は
ドイツにあるバウハウスの校舎がすごい好きで、そこに携わってるというか、まあ、ルーツがそこにある人たちのことをすごい調べたりしてました。アーティストの人はあんまり絶対この人っていうのは決まってなくて、分かりやすいというか、ちょっと意味がわからない作品とかが好きです。なんでこうなったんだろうみたいな、だけどパワーは感じるみたいなものが好きですね。はい、もうこの重機も全部、はい、バウハウスの校舎関係の人たちのものが多くて、実際に買えるような値段じゃないので、はい、その内装を一緒にやってくれた人が作ってくれました。でも照明とか、はい、もうコンセントとか電気のスイッチは全部ドイツのものを実際に使っていて、ベルがついてるんですけど、いいですね、はい、まあ、ドイツじゃないんですけど、はい、外国のものとか、その内装やってくれた人が探してくれて、なんでコンセントに海外旅行用のプラグをつながないと日本の電気が使えないっていう、そう、不便なんですけど、パッと見の印象ではすごい個性がとかっていうわけではないけど、長くずっと使えるっていうか、かっこいい空間だったらいいなみたいな。そこのドアノブとかもドイツで買ってきたもので、鍵も全部そうなんです。そうです、鍵穴もつながってて、鍵もすごい可愛いんですけど、そこに合わせてこのサッシを全部デザインして作ってくれて、お店が本当に好きですね。ドフトらしさの一つを作る場所でありたいなっていう、はい、洋服も上京してきた時とかは全然ジャガイモ娘っていう感じで今もそんなあれなんですけど、知り合った人たちのおかげですごくいい刺激をもらって、選ぶ幅も自分の中で広がって、多分花の色もいろいろ遊び始めたのは洋服の幅が広がったことがきっかけの一つでもあるかなと、はい、古着屋さんでカルマっていうお店があるんですけど、カルマに行き始めてからなんか幅が広がりました。古着が割と、ね、古着ばっかりっていうわけじゃないんですけど、他はあんまり詳しくないです。見て決めるみたいな感じです。はい、まあ、そうですね、はい、エプロンつけてる花屋に勤めたこともあるんですけど、自分で始めてからは自分がしたい格好したいなと思ってあんまりそう何もつけ、よっぽどな作業の時はつけますけど、基本的にはあんまりつけてないですね。自分がお客さんだった時に、まあ、そこだけじゃないけど、この人素敵だなって思う人に、まあ、特に何かを委ねて作ってもらうときは頼みたいなと思うので、自分もそういう風に思ってもらえるように努力は続けたいなと思ってます。ネイルは、はい、ほんとすぐ取れてきちゃうんで、はい、全然やってなくて、うん、ハンドクリーム塗るぐらいですね。ハンドクリームはなんかどこのとかあったりするんですか？割とこう職業柄、本当幸せなことにいただけることがすごい多いんです、はい、いただいたものを順番に使ってるぐらいなあと、でもアクセサリーは何かつけてたいなと思っていつもつけてます。あ、なるほど、はい、今のも見せてもらってもいいですか？大丈夫です。でも全然手は美しくないんですけど。いえいえ、この2つはカルマです。あ、はい、これはモニカ・カステリオーネみたいな、うん、ブランドです。これはどこかの古着屋さんで買いました。ありがとうございます。で、リミーノはちょうどここに来てくれてるお客さんが作ってるブランドで、私ピアスアトピーで金属アレルギー疲れてるとすぐ起こしちゃうんでつけられないんですけど、で耳も薄くて、はい、イヤーカフすぐ抜けちゃうんですけど、はい、ここのはなんか特許も取ってるらしくて開閉できるんですよ。安心してつけられますここの他にウェディングの装飾の仕事とか、店舗のディスプレイとか撮影のお花用意したりとかっていう活動もしてたんですけど、特に結婚式はもう秋ぐらいまで全部なくなってしまって、どうしようかなと思った時に、まあ、あとうちお店がすごい狭いので、お客様がいらっしゃるとすぐ密な感じになっちゃうんですよ。あ、そうですよね、うん、もう3組入ったら結構密かなみたいな、うんうん、お客様に不安を与えちゃうかなと思って、もう営業も割と早い段階で
辞めて、配送とか予約いただいた方のご用意に専念していこうかなと思って、っていうのを始めたらすごい需要があって、予想以上にどのぐらいあるかなって思って始めたんですけど、毎日パンパンでした。幸い良かったです。EC サイトとかは持ってないんですけど、メールでご注文いただいた方とかのものを作ってたんですけど、インスタグラムで改めてお知らせしたらすごい反応が、あとは仕事自体お休みすることもできなくなかったんですけど、生産者さんの方でお花のロスがすごい出てるっていうのを聞いてて、千葉のお花ってすごい東京に来てるもの多いんですけど、千葉の生産者さんに台風の後会いに行って、台風の被害があまりにもひどすぎて、でもうやめてしまった方とかがいたっていうのも聞いて、でも今回のコロナもそういったきっかけになってしまうのかもしれないなと思って、そうなると悲しいですし、落ち着いてお花が必要な時にどこどこの生産者さんのお花が好きだったのにもう手に入らないっていうことになってしまうんだなと思って、そんなにたくさんは仕入れられないけどストップさせない状態にしたいなと思って、それもあって配送をずっと続けていこうと思ってやってました。でそれをインスタグラムに書いたら、すごく興味を示してくださった方がいっぱいいて、メールでもその生産者さんについてすごい触れてくれてる人がいっぱいいて、そのおかげもあってっていう感じですね。生産者さんは直接、市場を経由してるのでお花を売ることができないから、やっぱり私たちが気をつけながらやっていくことも大事なのかなって、ちょっと迷いがありながらやってました。はい、市場自体はもう全然コロナの期間とかもやってるんですか？やってましたね。すごく出回る量が減ってしまったところもあったり、一応稼働はしてました。今までブーケとアレンジメントっていう形でしかやってなくって、でもここに決まった期間足を運んでくれてた人のことを考えると、ブーケとかじゃないよなと思って、お家にお花を飾ってもらうっていうのは、そんなに多分多い本数ではなくてもいいから、何本か買えるシステムがあったらいいなと思って、お花パックみたいな感じでやってたんですけど、でそれもいつもやってる延長線上でやりたかったので、花瓶のサイズと写真を送っていただけたら、なるべく合わせて用意しますみたいな感じでいうものを始めました。やっぱり合ってない分 100% ではないんですけど、想像できうる限り、渡して終わりじゃなくて、管理方法とかいつも接客の中で伝えていくんですけど、あとお花がこういう風にダメになるとか、なんでそれもできる限り伝えたいなと思って、今まで手紙を添えたいなと思ってたんですけど、なかなか通常の営業中は落ち着いてできてなかったし、考えるちょっと余力がなくて、自粛の期間でそういったことを始めました。今はもう花の名前とか、なんか私が可愛いと思うポイントを勝手に書いて添えてるんですけど、めちゃくちゃいいですね。あとは基本的な管理方法を書いて添えてます。手紙も嬉しかったですみたいなのを言ってもらえることが多いかなと思います。昔のものが多くて、直接仕入れに行ったりとかは全然今できてなくて、いろんなつてを頼りに探してます。素材は結構ぐちゃぐちゃで、陶器もガラスも割と何でも好きで、いろんなテイストを混ぜて置いちゃうのとかは結構好きですね。でも全体的に同じように色と柄のものが多いかもです。いろんなお花とか服と同じように一色でまとめたりとかっていうよりかは、いろんな色遊びを楽しみたいなっていう感じですね。意外と一個だとこうが強いなって思うものも、いろんなものを並べてみると馴染んだりします。若井さん自身お家ではどういうふうにお花楽しまれてるんですか？市場で一目惚れしたようなお花を置くこともあれば、あとはここで管理してるのって全部温度管理されたお花で、枯れていくペースってやっぱりお客様の自宅とは違うので、どのぐらいで枯れるか
予測ができないものとかは自宅でも飾ってみて実験したりしてます。やっぱり一日で枯れちゃうお花とかだとやっぱり次につながらないかなって、お花飾りたいって思ってもらえないかなって思うので、うん、持ちだけが全てじゃないんですけど、なるべく持つものとか初めての方には持つものを勧めたりとかしてます。ここはその涼しくしてるので観葉植物が育てにくいので切り花しか扱ってないんですけど、自宅では鉢物いろいろ置いてます。自分でやれる範囲の中で長く続けていけたらいいかなっていう、細く長くっていうのが目標です。あんまりこうバリバリやる経営者タイプでは確実にないのでどっちかっていうとすぐおまけしちゃったりとかそういう花の方が本当ですか、はい、経営者に多分なれないんだろうなって思ってて自分の目の届く範囲でお客さんとなるべく接してやっていきたいなっていう、なるほど、はい、感じですお家でゆっくり過ごす時間みたいにも増えたんですか？そうですね、でもほとんど仕事してましただけどあの普段は旦那さんいるんですけど、はいはい、旦那さんと休みは合わせて撮ってることも多くて、一緒にどっか行ってたことが多いんですけど、それもまあできなくなって、どっか行かなきゃじゃないけど行こうって思ってた頭が、まあ、家でどうやって過ごそうかみたいな、でお互い好きなこと勝手にしてる感じが新鮮で良かったですね、はい、映画見たりとかはちょっとしましたけど、うん、他はもう勝手におのおの好きなことやってる感じでしたねなるほど、ではこういう過ごし方もすごいいいなって思いました、うんうんうん、はい、料理はあのほとんど私家に いないんで、はい、旦那さんが作ってくれてるんですよ旦那さんが料理にすごい向き合うようになってたかもしれないですあんまり変わってないですね。すいません。仕事に向き合うっていうのもずっと変わってないし、うん、変わってないですね。変わってないです。なるほど。はい。ありがとうございます。温泉、自然の感じられる場所で温泉に入りに行きたいです。めっちゃいいですね。旅行したいですね。